다케조란 과거를 버린 채 사무라이의 길을 걷는 무사시. 그때 뭔가를 보고 온 소녀처럼 놀라는데 오니 가면을 등에 맨 어린 소년이었죠. おじさんは宮本武蔵という武者修行だね。シードバイケンという鎖釜の名人だ。あ、来た。 마침 바이켄이 도착하고 武蔵君。とにかく勝負だ。 결투가 시작되죠. 사슬랏의 바이켄은 쉬운 상대가 아니었는데 하지만 요단강을 건너게 되죠. 私の剣が未熟であると言われるか。まるでなっておらん。しかし私はバイケンに勝ちました。 피 한 방울 흘리지 않고 이겼다는 그에게 나이든 스님이 말하길 あの般若の面を見てなぜ900ほども取り除いたと。心にゆとりがない人間としての体制をおぼつかん。 무사의 마음이 없는 그는 그저 힘 좋은 칼잡이에 불과하다 말하고 ごぼう、何卒ご生命を。 가르침을 구하는 무사시에게 強すぎるということじゃ。剣の道は人の道じゃ。いつまでも続くものではない。 그리고 잠시 후 いくらついてきても弟子にはしないぞ。 자신도 수행 중이라는 무사시에게 よかも。俺も一緒に修行するよ。子供、長あるよ。丈太郎って言うんだ。親はないのか。 고아인 조타로와 동행을 하게 되죠. 한편 교토에서는 お姫します。いかがですか。 다케조를 찾아다니는 오치의 모습이 보이죠. もし何か。失礼いたしました。 그리고 운명의 장난인지 두 여인이 만나게 되는데 人を訪ねているのね、あなた。どうも変だと思っていたの。 아케미는 오치에게 질문하죠. その人、あなたの好きな人。余計なことを聞いてごめんなさい。私も会いたい人が、死にたいくらい会いたい人があるもんだからつい。その人は確かに都へ来るの。でもそうするよりほか私の生きる果てがないのですもん。その一心ならきっと見つかるでしょう。お祈りします。私も。明美、若先生がお待ちかねだ。さあさあさあ。女の気持ちは殿方の出を一つでどうにでもなるもんですから。明美、どこで遊んでいたのだ。うちへ来て酌をしてくれんか。何しろお坊ちゃまだから。そういうな、名門の若様だ。俺たちのように手っ取り早くはいかんわい。悪いお弟子さんだね。お前だってあんまりいい母親でもあるまい。 그리고 그때 いつ帰ってきたんだろう、あいつ。いい加減に肩つけたらどうだ。金でもやって未練があるのかあいつに。 마음 고생이 심했는지 팍 사가버린 마타하치입니다. 俺が嫌いか。しかし俺は 들이대는 세이주로가 부담스러운 아케미는 お戯ればかり。戯れならこのように苦しみはせん。 한편 무사시의 도장 깨기에 박살이 난 요시오카 도장. 馬と井田はこと切れた。田舎者と侮ったのがここだった。若先生の居所はまだわからんのか。 더 이상의 대련은 무의미하다는 무사시. 吉岡清十郎先生に一手の教えを望む。待て。これで取り流したぞ。どうしたというのだこの手は。たかが名もなき田舎武芸者に吉岡の門弟たるべきおのおのを何と不祥。呼んでこい。 세이주로는 도전을 받아들이려 하지만 はいまだ。 그에게 아케미를 넘겨 한몫 잡으려는 두꺼비가 수작을 부리죠. 그리고 잠시 후 도전장을 남긴 무사시는 陰性、いささか談話を武してまかれありそうらわば、三条橋たもとまでご返答くださるべく。どう遊ばされました若先生。武蔵めのことはお気にかけられますな。お前たちはなぜ立ち会いをさせようとはしないのだ。吉岡道場のご当主がじきじき立ち会うのはもったいのうございます。宮本武蔵。武蔵さんの生まれは作州宮本村って言わなかった。宮本武蔵。確かに武蔵さんに違いない。知ってるのか。私が会いたかった人。 기뻐하는 아케미를 보며 두꺼비가 속삭이는데 先手を打たんと女の方も武蔵にしてやられますぞ。 한편 대장간에 들린 무사시는 실력 있는 야장을 만나게 됩니다. 鎖釜ですかな。今の鎖釜といえば宍戸バイケン。バイケン殿、あなた。 그리곤 칼을 어떻게 해주길 원하냐 묻는데 切れるように研いでもらいたいのだが。表の看板をよーくご覧ください。人間を切りさえすれば偉いと思っている侍の刀などは研げません。 기분이 상한 무사시 팍 차고 나와버리죠. 하지만 진정한 사무라이의 길을 걸으려는 무사시는 改めてお願い申す。茶の未熟な魂を研ぎ直していただきたい。ああ、それ以外した。感服しました。 무사시의 그릇을 알아본 야장은 자신의 스승을 추천하기에 이르죠. 本阿弥光悦様。宗助は弟子のうちでも変わり者です。そんなことを言いましたか。
최고의 장인인 코에츠는 자신의 작품을 보여주는데 物干し竿というのだそうです。見かけは見学とは思えぬほどのやさおと、それは名をなすお方でありましょう。佐々木小次郎殿とか。 한편 비루한 삶을 이어가던 마타하치. 人じゃい。はい聞け。人違いとはひでえ。何か言い残すことはねえか。 죽어가는 사내에게 한 장의 증서를 부탁받게 되는데 これを誰かに渡すのかい。小次郎殿という佐々木小次郎。 한편 아케미는 その小石と男の名を言え。 개봉당할 위기에 처하죠. 俺が言ってやろう、その男の名を。宮本武蔵。お前が死ぬほどして男が武蔵なら、俺にも男の意地がある。 비정한 어머니인 오코는 모른 척 해버리고 おかしなやつだな。散々進めてたくせに。あんたなんかには分かんないよ、母親の気持ちが。鬼の目にも涙が。どれ鳥の僕だ。床にゃ。 기어코 개봉당해버린 아케미와 딸을 팔아먹은 오코. 母さん、私を。 비정한 어머니는 말이 없고 더럽혀진 아케미는 무너져 버리죠. 세이주로와의 대결을 위해 다리에 도착한 무사시, 그리고 그곳에서 부채를 팔던 오코는 드디어 다케조와 재회하게 되는데요. もし。お父さん。 하나다 다리에서 3년 그리고 1년을 더 다케조를 찾아 헤맸던 그녀는 もう離れるのは嫌。俺も離れたくはない。 하지만 昔の竹蔵ならそうする。お父さんより剣の方が好きになったのだ。男には男の、女には女の生きる道があるはず。女の生きる道は恋です。恋より生きる道はありません。 그때 요시오카의 무사들이 들이닥치죠. 山本武蔵か。千岡先生のご返答を受けたまりたい。先生は立ち会うと申され、その前に今日の命が欲しい。それが吉岡の返答か。今日ない。私はあくまで清十郎殿と立ち会いたい。名門吉岡なら正当に参れ。 그리고 한 남자가 그 광경을 지켜보는데 待れ待れ。ああ、待たれ。何？あの男、お主だと少し段が違う。おのれ言わしておれば、前へ出る前へ。ただではおかんぞこの大枠め。ほら吹きだと言われては。 흡사 배우처럼 화려한 차림의 남자는 つまめ返し。 엄청난 검수를 보여줘 버립니다. 그리고 운명의 장난처럼 다시 마주한 두 여인. 今竹蔵さんと言った。あなたお通さんね。私の名までどうしてご存知なのです。私竹蔵さんと夫婦になる約束をした女よ。嘘です、そんなこと。 평생의 연적을 앞에 둔 아케미는 たまるか。あんたはまた八という言い名付けがあるくせ、私の竹蔵さんを追いますなんてひどい人だ。あなたは。 그때 아케미의 살기에 주춤하는 오츠. 들고 있던 칼로 요단강을 건너려 했다는 아케미는 だけど死ななくてよかった。お通さん、あんたかわいそうな人ね。竹蔵さん、私の命あんたなんかに渡さない。竹蔵さん、そんな人じゃない。 마타하치에 이어 타케조에게도 배신당했다 여긴 오츠는 결국 私はいっそ浜になってしまった。お前と武蔵は縁がなかったと思えば。 자기 일 아니라고 쉽게 말하는 타쿠아는 누군가를 소개하죠. おい、ちょっと来い。 그리고선 하는 말이 この小僧は迷い子だが、心の迷ってるお通さんとはこう一対だよ。なんだ、明美はどうした？ 두꺼비의 상투를 뱉던 남자가 보이고 아케미는 정신을 차리는데 だいぶ寝苦しそうだったな。上事で清十郎や武蔵の名を呼んでいた。温まるぞ。 아케미를 바라보던 남자 기어코 いい顔しているな。 그녀를 개봉하려 하는데 何をもがく。やっぱりあなたも親切らしく見せかけて人の身の上話を聞き、やっぱり。冗談だ。ちょっとからかってみたくなったのだ。教えてやろうか、武蔵のいるところ。その代わりどうしたのだ。その代わりといところを教えて。 남자는 그만 흥이 깨져버리죠. どうせ怪我された体です。どうなったって。武蔵に女があったら。あって一言、私の気持ちが打ち明けたいの。武蔵め、幸せなやつ。吉岡の門弟が彼を狙っている。 그때 대머리가 된 두꺼비와 무사들이 접근하는데 昨夜冠を頂戴したちょびひげ先生ではない。切られた曲げを返してくれか。何？返してもらいたいのは女だ。ちょびひげ先生、俺は返すつもりでもこの長いやつが嫌じゃという。 결국 검을 뽑아든 남자. 그를 본 세이주로가 待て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 。
巌流待て。鷲尾巌流とはどうしてまた。佐々木小次郎殿でござろう。 남자의 정체는 사사키 코지로였습니다. 한편 무사시는 코에치의 권유로 유곽에 은신 중인데요. どうじゃな、褒めておやりなされ、褒めて。行くとが打ち込もうとしたが打ち込めなかった。それよりお杯を。そうだそうだ。拙者は弱いのです。 이곳의 오일 아닌 요시노는 무사시에게 관심을 보이죠. 酒を飲むと常の修行が乱れ、酒を飲むと意志が弱まる。大勢はできませんぞ。俺は立ち会おうと言っておるのに。 세이주로는 차츰의 상황을 수아 무사들에게 돌리는데 必ず武蔵目の行方を探し出します。 그러던 그때 ご舎弟がお戻りでございます。 세이주로의 동생이 등장하죠. 伝七郎、よく帰ったな。田舎奉行所に遅れを取った家紋の恥は、俺は当家の主だ。自分の非力を棚に上げて、何が当主だ。待て、伝七郎。兄者は父の後を継ぐのが間違っていたのだ。俺が兄者に代わって武蔵を。 코에치의 모친과 담소를 나누는 타쿠안. 何、車へ。しばらく車に身を潜めておればほとぼりも冷めようもの。武蔵に代わってたくあんお礼を申します。これこれ、光悦殿が来ておるはず。水内様か。それは強そうなお武家ではないか。 그리곤 카무로인 하나오에게 편지를 부탁하죠. かたじけない。その代わりきっと戻ってくださいね。もし戻らぬと私がきつう太夫様から叱られますから。だから誰も他言せぬように。来ました。吉岡伝四郎か。修行の旅に出ていたので酔えなかったが、兄に代わってその高慢な花を打ち砕いてやる。 그렇게 생사결이 시작되는데 あれ、いつの間に。今戻りました。光悦殿は。さあ、お雪。 무사시를 기다렸던 요시노는 冷たいお手。 호감을 숨기지 않고 들이대기 시작하죠. 形勢一匹抱くこともできないで強い武士とは申せません。 그녀는 기어코 私の体を抱いてごらんなさいませ。 하고 싶은 거 다 해를 시전하기에 이르는데 결투에 패한 덴시치로는 요단강을 건너버렸고 武蔵と立ち会いをなさるか。 마음을 굳힌 세이주로는 立ち会わねばなりますまい。あっぱれなお心がけだ。 무사시와의 대결을 말리는데요. 何。名門吉岡家も不幸なものに見られたものだ。あの悪剣、尋常では勝てません。 한편 세이주로에 붙잡혀 갇혀버린 아케미. 明美。だが俺はそんなに悪いやつではない。ただお前が可愛くてならないのだ。 질색하는 그녀에게 무사시와 겨룬다 말하죠. 試合よ、武蔵様と。 승리를 빌어주라는 그에게 嫌です。あなたは私の店を持って遊んだんだ。私は武蔵様に勝たせたい。あなたが血だらけになってあの人の前に倒れるの私は見たいんだ。 아케미를 넘겨 한모 챙긴 오코와 대머리 두꺼비. 100枚。当分は遊んでくれてるぞ。うん？明美はどうするの？女の子だ。なんとでもな。行こう。 그러던 그때 마타하치와 우연히 부딪혀버리고 あのとは失礼千番。どうなされた？若いお人よ。あ、許しはせがれの正八。うばば。 어머니와 재회하게 되는데 このような不運な目に遭うのもあの竹蔵のためじゃ。1年でも竹蔵を打ちは俺たちと今にきっと直なしてみせる。これを見ろ。なんじゃこれは。中上流免許の巻物だ。白川の伊藤一等斎先生に習って。小次郎殿っていうのは何じゃ。経図正しい本院伝家の姓も名乗れぬよってな。お主がそのような腕ならいつ竹蔵に出会っても大事だ。待て。違う。 요시오카의 무사들은 유언비어를 퍼뜨리죠. あいつはまだ吉野の袖の下に隠れているのだ。こちらも出てくるまではいつまでも手を入れめんぞ。 소문은 무사시의 귀에 들어가게 되고 武蔵が卑怯と笑っている。でも卑怯ではありませんな。 도무지 참을 수 없는 그는 どうしても行きなさるのかい。俺の挨拶もしていきたいが、そなたからくれぐれもよろしゅう。 끝내 유곽을 나서고 요시노는 눈물로 그를 보냅니다. 유곽을 나온 그는 바로 포위당해 버리고 待て。 코지로가 나서 중재를 시작하죠. 剣の上の解決は剣の作法に従うのか。 그리고 무사시에게 다가간 그는 申し遅れた。拙者は岩国の浪人佐々木小次郎です。今日に逃げ隠れはいたさん。どれも場所も相手方に任せよう。どうだ。よろしい。 내일 새벽 5시 이치조지사에서 정정당당한 결투를 약속받게 되죠. 根本双方に威訳あるにおいては天下に笑いを招くぞ。よろしい。威訳なくその時刻にお題ます。高尾さんに髪を結んだわの。甘さになるのよ。この黒髪がなくなった方が私の心の迷いもなくなります。お師匠様が吉岡と試合するんだ。武蔵様が。 조타로에게 무사시의 결투 소식을 듣게 된 오츠는 お得だわ。
は明日にしてください。たとえ遠くからでも人のお姿を見てから。どうしても無名の道を行く人じゃな。 한편 세이주로는 なぜ止める。俺に一言の断りもなく。待て、清十郎。名目人であるこの俺がいかねば武蔵を騙したことになる。俺が卑怯者になる。離せ。待ちなさい。待て待て。慌てるな。はい巌流だ。清十郎殿を励ましにやってきた。 돌아가는 상황을 파악한 그는 貴公らは名目人たる清十郎殿を表に立て武蔵を騙し討つつもりだな。名門吉岡の水防も目に見えたな。哀れ武蔵も名を挙げ非常時下がり松に散るか。 한편 마타하치 모자는 竹蔵めの先にあのお通を殺すのがそっちの務めじゃ。お通さん、引っ張ってあげるよ。翔太さん。お通さん。離して。またあちさん。お通はあなたの稲助ではありません。あなたは私を裏切ったのではありませんか。お母さんという人とあなたは。 자신들의 인연은 끝났다며 마타하치를 밀어내죠. じゃあやっぱりお前は竹蔵に。お慕いしています。二条近押しとあの人。それじゃ生かしちゃおけねえ。待ておつ。 그때 코지로와 우연히 마주치게 되는데 なんだ貴様。貴様こそ何者だ。物取りでなければ名乗ってみろ。そのような卑猥なもの中将流の腕前を見せてやるがよい。中将流と 거짓말에 거짓말을 더하던 마타하치는 결국 佐々木小次郎というものだ。恐れ入ったか。未だかってこれほど恐れ入ったことはない。改めて佐々木小次郎殿に聞くが、全体私は誰でしょう。わしは巌流佐々木小次郎だ。え？ 우스운 최후를 맞게 되죠. 그리고 아케미는 꿈에 그리던 무사시와 재회하게 되는데 嬉しい、やっと会えた。どうしたのだ。母上を渡したか。そんなことどうでもいい。 한 발 늦어버린 오츠 그저 바라볼 뿐이죠. 支配に行くのはやめて。私と一緒に逃げて。武士の意地戦わねばならん。門弟80人であんたを闇討ちにしようとしてるんだ。私と一緒に逃げて。行っちゃ嫌だ。行かないで。だがこのまま逃げれば逆に俺が卑怯と呼ばれる。だけどさ。両目人清十郎殿いずれに。両目人の姿を見せるとは卑怯なり。 그렇게 17대 1도 아닌 무려 76대 1의 결투가 やったな。あの人を助けてください。一人に大勢。武蔵も早まりすぎた。たった一つ助かる道は逃げることだ。 그리고 그때 결국 부상을 당한 무사시 병법을 구사하기에 이르죠. あぜ道へ逃げたら助かるかもしれん。 武蔵は逃げたらしい。星は大人になったかな。さあ、お通さん帰ろう。おかみ処理が待っている。たくは尼になるのはやめました。鬼になっても武蔵様を追いかけます。 한편 한숨 돌리던 무사시에게 세이주로가 모습을 보이는데 吉岡清十郎だ。門弟どもに計られて地裁に出して申し訳ない。 그동안의 비겁함을 사과하며 대결을 신청하기에 이르죠. 会いたかった。上にまで見た今日八流。 검을 뽑아든 두 사람 일격을 날리는데 強すぎる。この強さは獣の強さだ。天の道は人の道じゃ。その情けがあなたに。 검뿐만이 아닌 마음으로도 승리한 무사시는 돌아서고 패자는 오열합니다. 하지만 얼마 못 가 쓰러져 버리죠. やっぱりお通さんだ。お通さん。お通さん。 정신을 차린 무사시 벌써 두 번이나 자신을 살린 오츠를 보며 夢のようだな。俺たちは今日までこんなにゆったりした日は一日もなかった。俺を見てまたあちに会いたいな。その前にお通さんに聞きたいことが。本当にまたあちのところへ戻りたくないのか。ありません。 고운 미소의 오츠를 보자 그만 침을 삼켜대는 무사시. 기어코 잡아뜨리는데 どうしたの？堪忍。そんなこと。 예상과 달리 자신을 거부하는 오츠를 보며 결국 돌아서는 무사시. 그제서야 오츠는 그녀의 애절한 부름에도 불구하고 애써 걸음을 돌리는 무사시. 다시 한번 검의 길을 타잡게 되고 그리고 아케미를 붙잡는 코지로 역시 武蔵健在で俺
お主が大きくなれば俺もまた大きくなるぞ。 그렇게 갈류섬의 결투로 향해 가는 무사시를 보여주며 영화는 끝이 납니다. 시청해주셔서 감사합니다.